からみんなも早く食べて。僕ばっかりじゃ。本当に何ともない？うん、何ともないけど。あれ、何これ、震えてる、手が震えてる、止まらない。やっぱり、うん、やっぱりって何、何のこと。あ、何これ、気持ち悪いよ。なんでかな。さっきドクロちゃんが入れたあのキノコがダメだったんじゃない。ドクロちゃん、あのキノコはどこから持ってきたの。おトイレの壁に生えてたの。それだな、間違いない。何、そんなものを僕に。おい、なんか本館の方で代わりの夕食用意してくれるって言ってるぞ。あ、うん、さすが院長の町ながら。いや待って、足が。あの素晴らしい友情は幻なの。僕が見たのは夢か幻。いや、そんなはずはない、そんなはずなんかないんだ。くそ、もうどうして足の感覚がなくなって。みんな行っちゃったけど、みんなそっちに行ったら戻れなくなるぞ。本当に先生はこんな黒く嬉しく思うんですか。待って、みんな戻ってきて、ここで一緒にカレーを食べよう。さくらくん、平気？ドクロちゃん、なんだかんだ言って僕を最後まで見ていてくれるのは君だけだよ。僕、体の震えが止まらないんだよ。タイパン一丁だからだよ。違うよ、毒だよ、毒。責任取ってよ。そのいい加減な魔法でこの寒気をどうにかしてよ。ペルペッペペー、チャージセット。え、何？ロリコン？ちょっと何なのこのジャージ。さくらくんの性格が出ていてよく似合うよ、ロリコンジャージ。やだよこんなのも。天使だったらもっと聖なる光で。ほらさくらくん、もうすぐ夕べの集いが始まっちゃうよ。ああ、待ってよドクロちゃん、僕まだ震えが止まらないんだよ。ねえ、カレー鍋がなんかゴトゴト言ってるよ。ほっといたら大変なことになっちゃう。誰かに、なんでカレーが襲ってくるの。ああ、わかった。僕がカレーの悪口を言ったからカレーの神様が怒ってんだ。ごめんなさい。一体何言ってるかわけわかんなくなっちゃったけど。ああ、助けて、カレーの神様、ごめんなさい。撲殺天使ドクロちゃん、肝試しだよドクロちゃん。捕まったら、お前は一生カレー帝国の福神漬けとして生きていかなければならんのだぞ。軍曹殿、大丈夫ですか。衛生兵、俺に構うな。お前は生きて生きて生き延びるんだ。母国に帰れば肝試し大会がお前を待っている。軍曹、それでは肝試し大会を行います。そうだ、今夜は肝試しだ。さくらくん、もう大丈夫なの。ドクロちゃん、もうドクロちゃんがカレーに毒を持ったせいで僕は。うわ、カレー人民共和国軍の来襲だ。軍曹殿、衛生兵、お母さん。もういきなり痛いじゃないか。だって割りってるからシャキッとさせてあげようと思って。頭を丸ごと吹き飛ばしたら誰だってシャキッとするよ。二日酔いだって治るよ。では最初に女子がくじを引いてください。そしてくじに書いてある男子とペアになります。コースは山の上にある神社まで、所要時間は20分。妙な日を起こすなよ。それでは愛のそうだった、今は肝試しの場。こうしちゃいられない。ねえねえ、肝試しって何？美味しい？肝試しっていうのはね、夜の暗い道を男の子と女の子が二人きりで歩きつつ、いい雰囲気結界を展開することを言うんだよ。そうほら、今にも蜜のあふるるときめきイベントが始まるよ。すごい、さくらくん天才。そしてこの肝試しでペアになった二人は、そのまま付き合っちゃう 85% と言われている夢の祭典。思わずギラギラしちゃいますよ、軍曹殿。いた、おーい、しずきちゃん。くじを引いてください。はい、しずきちゃんの番。
僕になれ、届けこの思い、叶え我が恋心。さくらくん怖い。大丈夫だよ。さくらくん、しずき。僕になれ。佐々木です。はい。さくらくん危ない。何、なんで撲殺されたの。今僕は蚊がいたの。蚊、見て、この蚊、こんなにいっぱいさくらくんの血を吸って。血の量とかはもういい、いっぱい出た、血の量出た、蚊ごと僕を潰したから。あのね、面白いことを言われたら、いつもどんな時でも口の中に牛乳が溢れてバーって吹き出しちゃう呪いをかけられたくなければ金を用意しろって言われたら、さくらくんならどのくらいまで用意できる。あんたいきなり何言い出すんだ。はいはい。あ、僕になるな。吉田信夫くん。まさか。よしだ。吉田くんは柴犬になってしまったので、僕は草壁さくらくんと一緒に肝試しに行きます。犬になっては仕方ないですね。あ、ちょっと待って。犬だっていいじゃん。犬と一緒に行けばいいじゃんね。ねえさくらくん、こんな暗いところで二人きりなんてドキドキしちゃうね。あれ、さくらくんどうしたの。気持ち悪いの。ドクロちゃんは怖くないの。怖い。何が。何がって、こんなに暗くて。さくらくん、お化けが怖いんだ。漫画の読みすぎだよ、さくらくん。お化けとか幽霊とか、そんな非常識なものがいるわけないでしょ。ドクロちゃんがそれ言うの。天使でしょ、あなた。そうだよ、絶対いる、ドクロちゃんがいるなら。未来から来た猫型ロボットとか、お医者のトナカイとか、ナースのウィッチとか、動くお城とか絶対いる。ドクロちゃん、お願いがあるんだけど。何って、繋いでもいい。僕と、だって僕怖いの苦手で。さくらくんがそうしてほしいなら僕いいよ。怖くなくなった。やっぱり3人で手をつなぐと怖くないね。やっぱり3人。待て、何、3人、3人目がいるの、ここに。何って、反対のさくらくんの左手を握ってるのは。やめて、おっぱらって、ドクロちゃん。冗談だよ、もうさくらくんってほんと怖がり。まったく、本当にやめてよね。ねえ。何してるんですか。だってザンス、怖いの苦手で。やかましい。本当に何か出そうだな。やめてよ、佐々木くん、そういうこと言うの。じゃんけんぽん。パイナツプル、イリスブタセット。お、一つプル。ああ、ずるい、待ってよ。さくらくん、遅い。ほら、あ、なに、今度は何なの。見てさくらくん、あれ、あれって。なに、僕は見ないよ、もう一生目を開けない、死にたい。ゴールだ。泣いてるの。
泣いてなんかいないよ。へっちゃらだよこんなの。先生、さくらくんがもうお家に帰りたいって言ってます。言ってないです先生。なんでそういう。おいみんな、どうしたんだ佐々木。